はいはい、皆さんこんにちは、ということで本日の企画はこちらとなっております。ドドン、はい、猫が幸せを感じるだけの行動7選となっておるわけでございます。はい、ありがとうございます。さあ、いつものね、あの企画とは違ってですね、ちょっと今回はテイストを変えているわけでございます。一応ね、あの犬っぽい感じで育っておる大ちゃんでございますが、一応分類上は猫なわけでございまして、まあいろいろ猫っぽい行動も見られるわけでございます。まあ当たり前っちゃ当たり前なわけでございますが、まあこうやってね、ヨモちゃんに寄り添ってペラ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 しとったりするわけでございますが、これもね、なんか意味があるとのことでですね、まあ、そちらの方をねちょっとまとめてみようかなといったのが本日の動画の趣旨となっておるわけでございます。とりあえず一言言わせてもらったら、大ちゃんがかわいい、ヤモちゃんもかわいらしいでございます。こんな感じでね、いつでも仲良くひっついてペラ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 チュッチュチュッチュやっておるわけでございますが、まあ父ちゃんも後でやっていこうかなといった感じでございます。では早速ね、7選の方まとめていきますので、最後までよろしくお願いいたします。はいはい、では一つ目はこちら、お腹を見せるとなっておるわけでございます。さあ、猫ちゃんってね、あのお腹を見せるときはリラックスしている状態らしいでございますね。基本的に警戒心が強い生き物と言われておりますので、大ちゃんからはね、あんま警戒心が見えないわけでございますが、こうやってお腹を見せるのは安心してるよと、あ、リラックスしてまんねんといった感じでね、お腹を見せるそうでございます。そしてこの大きなあく、あー、かわいい、あ、可愛らしいでございます。本当、大ちゃん、あんたは可愛らしいでございます。さあ、まあ、昔からね、結構、おっぴろげ体質なわけでございますね。まあ、こんな感じ、すぐにお腹おっぴろげと言ってね、なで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 されておるわけでございます。まあ、横でね、ヨモちゃんがこうやって、コロンっつって、お腹出してるんでね、それを見て、真似てる可能性はあるかもしれないんでございますが、まあ、基本的にはね、リラックスしてるよって言った感じみたいですね。そして、ちっちゃい頃からこんな感じでございます。もう、すべておっぴろげ、野生なんて、もう1ミリもございません。といった感じでございます。ああ、もう父ちゃん父ちゃんと、早くお腹なでなでするにゃんといった感じでね、昔からこんな感じで無防備に過ごしているのが大豆くんでございますね。さあ、一つ目はお腹を見せるという行為でございます。さあ、皆様とこのワンちゃんじゃなくて猫ちゃんはやっておりますかね。ついつい大豆のことをワンちゃんって言っちゃいましたね、すいません。では二つ目いってみましょう。はい、二つ目は、ふみふみするでございます。大ちゃん、こんな感じで、ふみふみしておるわけでございます。父ちゃん、こちらのね、ふみふみが大好きなわけでございますね。なんか、猫ちゃんは、なんか、まあ、昔、その、子猫の時ね、お母ちゃんのおっぱいを出やすくするために、ふみふみして、こう、やる癖があるみたいでですね。で、大人になってからも、ふみふみするのは、こう、安心しとったりとか、あと、ご機嫌な時ね、そういう時はね、ふみふみするんでございますが、もう、大ちゃんね、こうやってね、よもぎをふみふみするんですけどね、めちゃくちゃ可愛いわけでございますね。こう父ちゃんの大体毛布か、こうやってヨモギをね、こんなふみふみして、そんで、こうやってるうちにね、こう疲れて寝ちゃってね、そのままグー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 と、爆睡しておるのが大ちゃんでございますね。さあ、こんな感じで、毛布をふみふみするときは、こんな感じで父ちゃんにね、寄り添って、パンをこねるように、ふみふみ、もみもみしておるわけでございますね。もう、この時ね、大ちゃん、めちゃくちゃ可愛いわけでございますね。大体これ、寝るときが、多いですね。寝る前か、寝起きぐらいかな。寝起きぐらいがこのふみふみタイムが多いかもしれないですね。これはね、寝る前ですね。こう、あったかいね、電気安価の方を出してあげたらですね、こんな感じで、あー、ふみふみ最高だにゃー、あったかいにゃー、もう眠たいにゃーといった感じで、だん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 力尽きていっているわけでございます。こちら、究極のリラックスサインとなっております。さあ、3つ目はこちら、喉をゴロゴロ鳴らすでございます。で、大ちゃんよく喉をゴロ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 って鳴らすわけでございますが、これね、もう大体甘えてる時がめちゃくちゃ多いわけでございますね。さあ、皆様のところの猫ちゃんもゴロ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 鳴らすの多いんじゃないかなといった感じでございますね。これなんか人間でいうこう喉仏、そこをこうガーッとこう振動させることによってこうゴロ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 って鳴くらしいですね。で、なんか一説には一説というか、なんか警戒してる時もなんか高い声でゴロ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 って鳴らすらしいんですけど、大ちゃんは聞いたことがないでございますね。まあ、こんな感じで基本的にね、どこに行ってももうリラックスしてるしね、まあ、父ちゃんとおるときは大体撫でてにゃーみたいな感じで、撫でて、こうやって一緒におるとゴロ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 ってずっと言っておりますね。撫でるとこうやって、あー、最高だにゃーと。あ、父ちゃんのキスもいいけど、なでなではもっといいにゃーといった感じでね、リラックスしてあるわけでございますね。で、こう、父ちゃん知らなかったわけでございますが、こう、調べとったらですね、こう、要求するときにも、なんか、ゴロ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 泣く子がいるみたいでございまして、大ちゃんはね、基本的に要求するとき、にゃーにゃーつって、喋るので、あまり見られないんでございますが、よかったらね、それ、うちやるよっていう方、コメントの方いただけたら幸いでございます。じゃあ、3つ目は、喉をゴロゴロ鳴らしてございました。
さあ4つ目はこちら、スリスリしてくるという感じでございますね。スリスリするときはですね、大体好意を寄せてるとき、かまってにゃとか甘いたいにゃみたいな感じでスリスリするときとですね、これは大事なものだにゃといった感じでこう匂いをつけるらしいでございますね。まあ飼い主さんにね、こうやってこうスリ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 してもう自分の匂いをつけて、これは大事な父ちゃんだにゃと、誰にも渡さんにゃと、お前はもう彼女なんかできないでいいにゃといった感じでね、こうスリスリしてくるわけでございます。そしてこうやって壁とか、そういうところにもなんかこうスリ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 するわけでございます。こんな感じで、はいスリスリと、はいスリスリとやっておるわけでございますが、これも自分の匂いをつけて、ここなんか縄張りっていうかテリトリーだよと、で自分の匂いがついてると、あ安心できるとこだにゃといった感じらしいでございます。大豆くんがね、なんかいつもこうトイレに行くとこういう感じでずっとついてきてスリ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 していくわけでございます。さあそして父ちゃんの手を出すとですね、こうやってあー最高だにゃと、あ匂いつけて行ってやるにゃと、ほん本当泥棒猫に盗まれないように大豆の匂いをいっぱいつけといてやるにゃといった感じで、ね、父ちゃんにいっぱい匂いをつけてくるわけでございますが、まあ父ちゃん当たり前でございますが、いつもお風呂入っているのでその匂いはすべてかき消されているのかなといった感じでございます。さあお次は5つ目、ペロペロしてくるとなっておるわけでございます。大ちゃんよく自分の体をペロペロ舐めてね、グルーミングという行為をしておるわけでございますが、これをねこう飼い主さんだったり、まあ、うちはねヨモちゃんに大ちゃんはよくやっておるわけでございますが、こうやってやるのはね、なんか愛情表現の現れらしいでございますね。こう我が家ではないわけでございますが、猫ちゃん同士がねこう舐め合うのはアログルーミングという行為でございまして、まあコミュニケーションだったりとかね、なんか仲間だよみたいな感じで、なんかお互いにこう感謝を伝え合ったりみたいな、そういう愛情表現があるみたいでございますね。だから大ちゃんはですね、こうよくヨモギを捕まえてですね、特にこの耳んとこですね、をペラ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 舐めてね、ヨモギペロペロするにゃーといった感じで、ずっとヨモギを舐めておるわけでございますね。ちなみにヨモギもなんかお返しだよと言わんばかりね、こう大ちゃんペロペロって舐める時もあるんでございますが、大ちゃんのねこのペロペロはちょうどいいわけでございますが、ヨモギにベロベロ舐められたらね、よくビチャビチャになって発見される大ちゃんが、我が家の日常でございます。さあさあお次は尻尾がピーンと立っているという感じでございますね。我が家の大ちゃんはですね、もう外でもこんな感じでございます。尻尾ピーンと立てて、あー父ちゃん楽しいわん、あー楽しいわんちゃんは楽しいにゃんと、いう感じでこう近づいてくるわけでございますね。これはですね、なんか子猫の頃にお母ちゃんにお尻をねこうペロペロと撫でて清潔に保ってもらう時のこう名残じゃないかと言われてるらしくてですね、喜びだったりこう甘えたいとか、そういう時は尻尾ピーンと立てることが多いらしいですね。こんな感じで、あー父ちゃんどこ行くにゃんと言ってこうやって寄ってくるわけでございます。そしてこれキャンプ行った時でございますが、キャンプ行った時も父ちゃん楽しいにゃんと、キャンプ最高だにゃんと言ってね、こうやって外でもテコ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 と尻尾ピーンと立てて歩いておるわけでございます。さあ大豆くん、家の中でね尻尾ピーンと立てるのはまあいつものことなんでございますが、もうお外が大好きすぎて、お外でもこんな感じで尻尾ピンピン立ててよく探索しておりますね。さあ最後7つ目はですね、近くで寝るでございますね。さあ猫ちゃんは基本警戒心が強いわけでございます。大ちゃんはだいぶ警戒心の方が薄いかもしれないんでございますが、近くで寝るときはですね、やっぱその飼い主さんだったり信頼できる存在が近くにいるから、まあ守ってくれるよとか、ここは大丈夫な場所だにゃといった感じでこう近くで寝るときはとてもリラックスしてるという感じでございますね。こうやってね父ちゃんの足の上膝の上でね、こうやって寝て、最高だにゃと、あーここ寝心地いいにゃ、ふみふみもみもみみたいな感じでよく寝ておるわけでございますね。さあこんな、近くで寝る大豆くんでございますが、逆に言えば遠くで寝てるのをほぼほぼ見たことがないなといった感じでございます。だいたいヨモギかあと父ちゃんか、どっちかの近く寄ってきて、ああ眠たいにゃとひっついて寝てるのがねいつもの大豆くんでございますね。まあ信頼してるっていうのもあるだろうし、まあ甘えたいっていうのもあるんかなといった感じでございますね。さあさあ以上で7選終了となりまして、こういつもとテイストを変えた動画いかがだったでございましょうか。大ちゃんはですね、もう昔からこうヨモちゃんとずっとべったり育ってきた関係もありまして、だいぶ猫っぽくない行動が目立つわけでございますが、まあこうやっていろいろ調べてみたら、ああ意外と猫っぽいことしてるんだなと、まあ本能には勝てんのやなといった感じでございますね。まあこんな感じでヨモギの後を追っかけててってこてってこと走り回っておるわけでございますね。まあ今回ねこう改めていろいろ調べてみて、はあこんなことやったんだって勉強になったわけでございますが、でもなんとなく父ちゃんが思ってたことと合ってたね、やっぱ父ちゃんすごいなと、そしていい企画だなと自画自賛でございます。はい本日も最後までご覧いただき誠にありがとうございます。ありがとうございます。さあ今日の企画ね自画自賛だけじゃなくて、皆さんも良かったよという方はぜひぜひ高評価の方よろしくお願いいたします。ではまた会いましょうね。バイバイ、ありがとうね。